皆さんがどれだけアクションだったり撮影がこんなに大変だったのかと、ちょっと涙出そうなぐらい、本編見て、思い知りましたし、なんかそれは多分皆さん見てとんでもなく見応えあると思いますので、ぜひ楽しみにしてもらいたいです、はい、ありがとうございます。梶さんお願いします。